グローバルニッチトップ企業といわれるミクロン精密さんを世界に広めている本社の営業部にお邪魔したいと思います。失礼します。村木さんです。いらっしゃいますか。はじめまして、キャリアカウンセラーの浅野です。はじめまして、よろしくお願いします。ちょっと少しお話をお伺いさせていただきたいんですが、はい、よろしいでしょうか。はい、すいません、気になってしまいました。こちらはお嬢さんでいらっしゃいますか。はい、私の一番下の。いいですね、会社の中にこんな風に飾って毎日私も活躍になってます。そうなんですね。ここは本社営業というフロアになりますけど、その中で私海外営業を担当しておりまして、東南アジアをメインに私営業活動をしております。学生の頃は、特に海外とかは行ったことなくて、英語も全然堪能ではないんですけど、5年間なんですけど、私タイでサービスをしておりましたので、その時に、自己流ですけどタイ語は覚えた。はい、覚えました。サワディクラブサワディクラブホームチュー村木ナカップワニスタートミーティングナカップ。私ちょっと中途採用ではあるんですけども、やはり山形で世界をに、事業展開をしているというところがなかなか数少ない中に、このミクロン精密さんというのがあったので、その時、世界に私も仕事を展開したいなというのでこちらに入りました。お客さんの現場に行った時で、現場で作業されているオペレーターの方が、この機械入って早くなった、楽になった、いいねって言ってくれる言葉がやっぱり私にとっては嬉しくて、それが今後より良いものを作っていこうっていう活力になってます。